用意してください。モビルスーツを選択してください。モビルスーツのセッティングを行ってください。特定エリアを表示します。各位、第一戦闘配置。発進できます。3番機、出撃。より作戦行動を展開しろ。拠点のエリアを回ってください。